原発に関する、軽い話題の2つ目はですね、私がある本にですね、2011年だと思うんですけども、2016年には日本に住めなくなるということを書いたわけですね。でこれに対して、ごく最近ですね、なんか大阪の方で武田は2016年に住めなくなってた、あれは嘘だっていうような放送があったらしいんですよ。でもいろんな私のファンの人が私に連絡してくれましたね。私はこれは本当に悪意の人だと思うんですね。昔から人の言葉の一部を取って全く違う意味にするというのはよく言われますけどね。私もだから、生放送はいいんですけども、こうカットされるものはですね、録画は非常に危険だというふうに思うんですけども、自分の意図と全然関係ないような話になっちゃったりするんですね。でこれについては反論しといたらどうだっていう話も結構あったんで、私はもう大体反論っていうのはしないんですよ。反論するとね、また反論の反論なんてこじれちゃうんで面白くないんでですね、言わないんですけども、私が実は書いたことは全く違うんですね。実はその2011年の夏頃だと思うんですけど、秋かもしれませんけども、ある読者の方がですね、線量計を買って測定を自分のところをずっと1ヶ月ぐらい測定されたんですよ。それで確か1日に3回朝昼晩と測定したデータを私のところに送ってきたんですね。で私は素人なので、その読者の方が言うのを、私が素人なので、このデータ自分のところのデータをその自分で判断することできないので、先生お暇があったらちょっと、解析してくれませんかということで送ってこられました。でそのデータが非常に詳しかったんですね。例えば、天候は晴れであるとか、時間が何時であるとか、何分測ったとかいう一応科学的な測定の基準を満たしておりましたので、それ私はそのデータを解析したんですよ。そうしましたらですね、その読者の方が住まわれている場所はですね、そのデータからだけ見ると2015年の3月ぐらいにそこに住んでおられたら1年1ミリ以上の被曝をするという結果になったんですよ。これはね、そんなのおかしいんじゃないかって言ってるけど、おかしいものは何もデータですからね。我々は科学者ですから、データを整理するときにどういう結果が出たらまずいなんてことは全然考えないわけですよね。それで整理をしました。そこでそういうことが出てきたので、私はその旨をその読者の方に返すとともにですね、ブログとか本にですね、皆さん国民は心配してるんだと。で心配してるのが単にですね、その何も測定もしないで心配してるんでもいいんですよ、いいんですけども、まあもちろん国民だからそれでいいんですけれども、その具体的に自分で線量計を買って自分の家を測定した結果がですね、2015年4年後には住めなくなるという結果がまあ出てるわけですから、私はその時にだから住めなくなるので、政府自治体はデータを測定したり解析した結果を発表して国民の不安を除いてくれって書いたんですよ。つまり2015年3月かなんかに住めなくなるので、しかしそれは本当かどうかわからないから、私もちょっとその結果だけはだったらおかしいなと思ったんですね。でその政府はですね、各県のモニタリング装置っていうのを持ってたんですよ、全部。今でもあると思いますよ。でそれの解析値、測定値だけを公表してもダメで、そこにやっぱり専門家がちゃんと登場してですね、で神奈川県はどういう、神奈川県のここはこういう傾向だね、例えばホットスポットになった千葉県の柏は急激に減ってるとか、あんまり減ってないとか、福島のここはどうかという、そういうきちっとしたその中立的な解析を出して出すのがやっぱり僕は自治体とか政府の役割だったと思うんですね。それで随分そのために税金を使ってたんですよ。主にはですね、中国の核実験とかそういうのに備えるためでもあったんですが、各都道府県には必ずですね、放射線の測定装置が備えられておりました。今でもおります。その測定装置はちょっと、地表に近くない、つまり、日本国民 の、 その被曝量を測定するというよりか、むしろ外国から飛んでくる放射性物質をチェックするつもりでしたね。日本で放射線の爆発事故が起こるなんて夢を持ってなかったんで、まあ、そういう、だけどもそれは随分それで税金も使ったんですから、だからやっぱり、こういう放射線の事故が、原発事故が起こった時ですね、やっぱり測定器を持っている自治体とかそういうところが積極的に測って、
それを専門家がちゃんと解析して、その原発を再開すべきだとか危ないとか危険だとか言う前に、やっぱりそのデータをきちっと公表して、そしてもし安心できれば安心するということを言わなきゃいけないわけですよね。ところがね、自分たち全くやらない人たちが、武田は2016年には住めなくなると言った。全然違うじゃないかと、こう言って私を批判してるんですけど、なんか意味あるんですかね、こういう批判が。まあ私、武田邦彦を陥れたって何の意味もありませんよね。だけど多分悪意があるんだと思うんですね。僕が言ってることは、各都道府県が測定器を持っているので、まあ個人で測定したら、確かに科学的に言えば2015年の3月ぐらいには1年1ミリを超えることになってしまうので、まあ本当かどうか分かりません。それをやるのが政府とか自治体とか専門家の役割ではないかということを書いたわけですね。そして、まあ、もし私が言ったことを皆さんが自治体がやってくれたらですね、今頃ずいぶん安心感が広がってると思うんですよ。だってその後そんなに増えてないので、だんだんその傾向が出てきますよね。だけども、まあ、皆さんも知っての通り、まあ、2011年の夏から秋頃から各自治体もほとんど測定値を発表しなくなりましたね。例えば下水の汚泥には結構あるかもしれないんですよ。例えば東京都の下水の汚泥とか、まあ、福島県もちろん下水の汚泥なんかに放射性物質が高いんではないかとも思うんですけども、もうわからないんですよ。例えば潮干狩りに行く母親が、東京湾の潮干狩りの砂の中にどのくらい放射性物質があるかと調べようと思ってもデータが容易に見れないんですね。でデータだけが書いてあるのってあるんですけど、それではちょっと素人わかんないんですよ。ですからやっぱり根節丁寧にちゃんとグラフにしたりしてですね、そしてその国民が安心してそれで行動できるようにするのが大切だ。それが事故が起こった時の、まあ、政府自治体専門家の役割だと書いたのが、私の書いた2015年の5月頃にはその地域は1年1ミリシーベルトを超えることになるので住めなくなりますよということを書いた。それを切り取ってね、武田は2016年には住めなくなると言ったというところだけを切り取るというのは、まあ自分がいい子になりたいのか、僕を何かの理由で人を貶めたって何の意味もないですけど、貶めたいのか、何かのことがあるんでしょうね。だけど悲しい人たちですね、本当に。本当に悲しい人たちですよ。ねえ、自分がそんなことして本当にこういい人生が送れるんですかね。私の悪いことがあれば、私が本当に間違った時に指摘すればいいんで、私が間違ってもね、こんなの短い文章なんですからね、ブログの1枚ですから読めばわかるのに。屋敷隆人の番組でこれを1回やったんです。その時の相手が池田先生でしたね。池田さんでした。池田さんは多分あれだけ頭が良くてブログ全部読んでるんですから、私の意味は十分に分かってると思うんですけど、全体は絶対に言わないんですよ。僕あの時反論しませんでした。だって相手が悪意なんですからね。相手はもう私のブログが理解できてるんですから、その上で一部だけ切り抜いて、まあ、放送したわけですからね。だからやっぱりそういう人たちっていうのは泥棒みたいなもんですからね。だから泥棒に反論してもしょうがないなと思って一言も言わなかったんですが、まあ悲しい人生だなと思いますね。その人たちは本当に悲しい人生だなと思います。